ですよ。会場が広いんですよ、ここ。よろしくお願いします。こんにちは、どうも手振っていただいて、カメラマンの皆さんもたくさん撮ってください。岩手の新聞のね、よさこいサルサの新聞の広告のセンターに載ってた人、この人です。はい。なぜか秋田のこの人です。しかも実は私の実の妹です。兄弟、兄と妹。似てない。兄と妹は兄39歳、4つ下の妹。ね、そんなわけで、秋田のハタハタを PR しに、やってまいりました。飛び入り参加自由でございますのでね、とにかく会場を所狭しと楽しんでいただきたいと思います。それではいきます。秋田ハタハタロックの様、頑張れ。飛び入りありがとう。拍手ありがとう。秋田ハタハタロック様、よー。手拍子ありがとう。どれ。ワン、ツー、スリー。本日はご来場ありがとう。準備が狭いよな。ワン
皆さん。私の股は裂けそうなんですけど大丈夫ですか？はい。はい。映った。はい、ありがとうございます。起立。秋田を元気にする仲間たち集まってくれてありがとう。これからも秋田県もお隣さんですので応援してください。ありがとうございました。